特殊能力でギルフォード・ザ・ライトニングを焼き払われたら、闇のゲームでモンスターと繋がっている城之内の精神まで燃え尽きちゃう。お願い、死なないで城之内。あんたが今ここで倒れたら、舞さんや勇気との約束はどうなっちゃうの？ライフはまだ残ってる。ここを耐えればマリクに勝てるんだから。次回、城之内シスデュエルスタンバイ。